予報センターから台風3号発生に関する情報をお伝えいたします。衛星画像で見ていきます。日本の遥か南海上にあります雲の渦巻き、熱帯低気圧が6日21時に台風3号となりました。雲の渦巻きが時間とともに順調に拡大しているといった状況になっております。この雲の周辺ですね、海面水温は30度前後と非常に高い領域になっています。このため今後はしばらく発達を続けるとみられます。台風周辺の雲の風の流れを見ていきますと、現在は台風の東側から北側に赤い領域、風の強い領域が見られています。これが時間とともに風が強まっていきまして、8日になり